それでは第2部をスタートさせていただきます。21世紀の文化、命を考える会第2部は、 AI 時代になぜ人文知が必要なのか、生きるとは何かについて皆様にトークセッションしていただきます。それではご紹介いたしましょう。公益財団法人大原芸術財団大原美術館の名誉館長、大原圭一郎様です。大きな拍手をお送りください。お隣は2025年日本国際博覧会副会長理事シニアアドバイザー臼日佐子さんです。そして国立民族学博物館名誉教授、2025年日本国際博覧会シニアアドバイザー吉田健二様です。大学共同利用機関法人人間文化研究機構機構長の木部信子様です。はい、よろしくお願いいたします。ではモデレーターは引き続き大阪・関西万博テーマ事業プロデューサー中島幸子様にお願いいたします。はい、では改めまして第2部もよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。第1部も白熱していて非常に面白くいろんなね、命の話がありました。で、全体としてここの第1部第2部というかこの2つのセッションを命を考える会ということにしていて、万博のテーマ命についていろいろ多角的に掘り下げたいと。でも1つ目のところはちょっと万博の可能性というところがあるね掘り下げたんですけれども、この2つ目のところでは、そういう意味では人文知応援フォーラムでも大変お世話になっておりますけれども、人文知、あえてちょっとリベラルアーツと近い言葉ですが、人文知という言葉を出しています。今 AI 時代と、いろんなテクノロジーも出てきて、それこそ人間だけじゃない存在で、植物とかだけじゃなくてですね、新たな AI とかロボットとかいろんなものも存在してきてます。で、特に AI についてはやっぱりものすごい勢いで成長していて、だいぶ皆さんお友達になっている方も多いんじゃないかと思います。何か困った時とか悩んだ時にはこうね、対話をするみたいな。ただその中においてやっぱり人間とか命、そうですね、何か感じ取れるもの、人間が含めて何を考えていかなきゃいけないのか、そういうことを考えたいというふうに思っております。でもう一つ目のセッションに続いて我ながらよくここまでなんかすごい素敵な方々を集めてしまったなと思っている感じなんですけれども、素晴らしいご登壇者の4名の方々に第2部の2つ目のセッションをいらしていただいております。でまず冒頭にやはり自己紹介をしていっていただこうかと思っております。では大原さんからお願いしてもよろしいでしょうか。はい、皆さんこんにちは、大原と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。倉敷の大原美術館というのをしばらくというかずっとやっておりました。基本的にはアキンドですので、最初夢中になったらビジネスで、その次に夢中になったのが大原美術館。映像が出ますからね。それで今夢中になっているのはまさに今お話のあった人文知なんですけれども、これが私の自己紹介スライドでしょうか。AI 時代なぜ人文知、これは私じゃなくて中島さんの方から大原健一郎と申します。これ9代目小島屋与平と書いてあります。倉敷のアキンドの9代目。アキンドというとなんとなく日本でいろんなところでお武家様が偉い人でアキンドはあんまり偉くない人というふうな話がありますけれども、倉敷のアキンド、大阪のアキンドも違いますね。みんなことは思ってないです。アキンドこそが世の中を作っていく、そういうプライドを持って10代目小島屋与平と申しております。エル・グレコという書きが書いたちょっとそこまでいかないでください。エル・グレコという書きが書いた自己紹介はこれ1枚で多分いいと思うんです。受胎告示、これ大原美術館にある絵なんですけども、エル・グレコというのは今までの話の中にもかなり関連してくると思うんですけれども、1600年を挟んで前後22、30年ぐらい活躍した、スペインで活躍した描きですけれども、
実はスペイン人じゃない。そもそもグレコという名前の通りギリシャ人です。ドメニコ・ステオトコプーロスという本名を持っています。いかにもギリシャ人。それがスペインのトレドで、当時のトレドというのはどういうところかというと、キリスト教文明とイスラムの文明とはなんか入り混じった真っ只中で活躍をしていた絵描きで、そういう絵描きがオールドマスター、日本にあるオールドマスターの中であんまりないんですけども、エル・グレコ、クラシックの美術館にありますけれどもの、そういうふうな社会の中で活躍をしていた異邦人であった。それだけでもすでに今日のいろんなテーマと引っかかってきますね。いろんな文明文化が交わり合っている中に生きていた人間である。大原美術館、テーマは多文化理解の装置である。自分のことを多文化理解の装置である。多くの文化を理解する装置であると申しております。エル・グレコ一人の中にもそれがあるんだけれども、日本のもの、世界のもの、中国のもの、西洋のもの、いろんな美術品というものの中にもいろんな世界の多文化があるね。それだけではありませんで、今の文化、過去の文化、そしてその上に立つ未来、そういう意味でも多くの文化の相互理解がもう一つありますね。これはその美術というものだけではなくて、音楽はどうなの、演劇はどうなの、詩はどうなの、文学はどうなんだ、そういうふうないろんな文化のジャンル、時代を超えた多くの文化、そして地域を結ぶ多くの文化、その理解の装置であります。ということを言っている大原美術館があるのはどこかというと、アキンドの町。倉敷の、これはナマコ壁の倉庫です。倉庫というのはご承知の通り商売のとても大事な道具ですけれども、その倉庫の醸し出す雰囲気というのが倉敷の町の雰囲気を作っております。そういう意味で多文化理解の装置である大原美術館があるのが倉敷という、そういう一つの商人の心意気を示す場所である。そこから私は来ました。それが以上自己紹介なんですけども、もう少し言いますと、先ほど鈴木先生が言われた、サミットの教育大臣会議、これをホストしたのは私です。倉敷サミットです。倉敷だったんですよ。はいはい。それでそこのところでいろいろ面白かったんですけれども、そういうふうなことの中で先ほどの鈴木先生の話も出てきたんだねということもちょっと触れさせていただいて、5分以内ですね、時間内に収めさせていただきました。以上が自己紹介でございました。ありがとうございます。倉敷宣言、アートが入った、ね、ステムにアートが入ったっていうのが公式のああいう会議で初めてということで、そうなんですよね。で本当は人文知とはっていう3枚ぐらいもうちょっと話していただきたい気もするんですが、せっかくだからちょっと言ってみる、ちょっとだけ、そう、はい。次のスライド行ってください。せっかくなので小原さんの人文知という言葉はですね、僕が一番最初に知ったのは実は木部先生のところの日本人間文化研究機構というところで人文知コミュニケーターというのができたのが今からもう10年近く前ですかね。その頃だと思います。実はそのちょっと前に東京大学が人文知のシリーズを出しました。で関西では京都大学の猪木正樹先生、お父さんだ、猪木武則先生が人文知というシリーズをお出しになった。ついでながら会津に北方というところがあります。ラーメンで有名です。そこには人文知という名前の、カフェがあります。多分日本中そこだけだと思います。だんだんと言葉として人文知というのが定着してきましたけれども、人文知って何なのなんてことを議論することはあんまり意味がない。人間って何なのということを議論してもキリがないようなものですから、ただ私たちはこう思っています。人文知というのは人間基礎知識。なぜこう思ったかというと、人文知オールフォーラム先ほどありました。一番最初に高階修二先生、これは亡くなられましたけれども、美術史家、私は非常に尊敬しております大原美術館の館長を20年ぐらいしていただきましたが、寄せられたメッセージの中で、人文知とは人間についての知。ああ、そうなんだね。人間についての知なんだ。だけれども人間について
総合値と本当は言いたいところだけれども、総合値と言ってしまうにはあまりにもハードルが高い。とてもじゃないけど、人間に対する総合値あんた持ってるって言われたら待ってください、とてもじゃないけどダメです。なんだけれども、とにかく基礎知識ぐらいはみんなで身につけようよということで、人文知の基礎知識、人間基礎知識と言いました。次言ってください。あ、自分でやるのか。失礼しました。それは人間の本性と人間が作る社会についての幅広い知恵であり、人間の動きを見る鍵になり、そしてこれ大事、物事の是非を知り、人の動きと世の流れを改める力を生む。詳しくは言えませんけれども、そういう力まで生むのが人文知だというふうに私たちは考えております。どういうふうに働くかということはちょっと飛ばしまして、何が育てるのか、たくさん列挙しました肝は一番上です。文化、芸術、人文学の素養。これを若者たちみんなに身につけてほしい。そしてそういったところからこれだ、知恵が生まれ、あるいは鍵が生まれてきて力が生まれてくるんだね。だからそういうものだけど、学校行ってないから人文知がないというふうに思わないでください。絶対そうじゃなくて、学校に行かなくても幅広い体験と深い人生経験から人文知を積み上げられた方、大阪の方で言えば松下幸之助先生、まさにそういう方ですね。あるいはいろんなものに共感をしたり、あるいは感動したり、だけど関心だけしてるわけにいかない。批判もする、あるいは反発もする、少しだけですけど、そういうふうなことの中で自由な心とか、最後に聞きました対面で来る、先ほどからずっと話題になっている対面ですね。繰り広げられる活発で明晰な対面。これ私たちが勝手に言ってるのではなくて、ということでちょっと権威づけをさせていただいて、このプレゼンテーションがありますけれども、中国駅境です。駅境のここに下の方にジャブって書いてあります。こういうふうなところにああいう字があります。観、見る、天文を見て持って察する。何を察するかというと事変。天文を見て事変を察する。そして観、もう一回見るんですね。人文を見て持って天下を加勢する。いくつかこれで気がついていただきたいんですけれども、まずアカデミアの世界でいうと、人文というと自然科学と対しますね。違う。越境外っていうのはそうじゃない。人文は天文と対比するのであって科学と対比するのではない。人文を見て天文を見て、だから天下を加勢する。人文を見るからこそ天下を加勢できるんだよ。逆に言えば人文を見ずして天下を加勢したらひどいことになるよ。人文をしっかり見ずに天下を加勢したらひどいことになる。さっきカナダのプレゼンテーションありました。カナダなんかもひどい目に遭うかもしれない。そういうのが一つですね。というふうなのが人文知という言葉だという言葉だけの説明で今は終わります。あとまたご指名いただきましたらよろしくお話しさせていただきたいと思います。はい、ありがとうございます。ね、人間だけではないかもしれないけど、やっぱりその人間のね、いろんな本質を見たり、はい、で力や鍵が、それが AI と関係してくると。なるほど。はい。はい、ということでね、でもカナダもはじめこういろんな人種だったりいろんな人たちがいるっていうところがね混じり合うのがこの万博で、そういう意味ではね、この後はちなみに皆さん多分プレゼンテーション特に使わずにお話されると思うんですけれども、もう長らくお世話になってます。今日はなんかやたら派手な派手なはいスーツを着られておりますけれども、佐古先生映せますかね。はい、出てきました。ミャクミャクしてますね。私もちょっとミャクミャクしてますけど、はい、で佐古先生マリ出身ですけれど、コモンズとかね、私もすごいやっぱり建物もいろいろ面白いんですけど、コモンズは共同館でいろんな国が入っていて、この辺り佐古さんに話していただくのがいいと思いますが、やっぱりいろんな国のいろんな側面が見える。で、歴史とか、時にはもちろん何でしょう、いろんな立場だったり、もしかしたらね、普段だったらなかなか今出会うのが難しいような国々もいたりするわけで、そのあたり全体俯瞰されて教会の副会長もされているのでシニアアドバイザーなんですが、いろんな立場からちょっとお話しいただければと思いますが、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。
ちょっと人文知に答えないといけないなと思っていて、先ほどの人文知っていうのはやっぱり、自分は何者なのかっていうところなんですよね。ある意味で先ほどおっしゃったように、人間と人間を取り巻く環境を理解していくという学問なので、だからある意味でその人間のアプローチというのは、人間同士がどういうふうにダイアログしていくかというのは、実はソクラテスでも言ったことなんですよね。だから私は多分人文知の始まりというのは、我々が自分たちに対して問いを立てるということだと思うんですよね。だからこの問いが問いを生んでいくっていう、日本の実は教育の中で一番欠けているのは問いがないんですよ。で、答えがある。そうなんですよ。答え見つけた方が賢い。そうなんですよ。早く答える。でも世の中って今答えがない世の中になっているんですよね。だからやっぱり問いを立てる力を身につけていくっていうのが実は人文知の役割だと思うんですよね。だからこの万博っていうのはいっぱい問いが生まれている役割だと思うんですよね。だから今までの万博っていうのはもう答えを出していく。で、あるいは未来を想像していく万博なんだけど、今回は皆さんが集まっていて、地球のいわゆる未来をみんなで考えて想像して問いを立てていくという万博かなというふうに私は思っていて、だからある意味でダイアログが生まれる万博であるというのがまずこう一つ。坂さん、ちなみにマイクって入ってますかね。マイク入ってる？入ってるかしら。入ってますか？あるいは自分が止めてますか？はい。いいですか？いいですね。来ました。なんか今入ってる。はい。はい。もう最初から。はい、ありがとうございます。ちょっとこれ時間にマイナスしてね。大丈夫です。その次はですね、ちょっと自己紹介させていただくと、私は建築が専門で、私はやってるのは建築計画とか、実は日本に来てから環境のことをやってたんですね。で、私は環境を研究していって、京都大学の研究所に所属して、結構ある時期にすごい自分がめちゃくちゃおもろい研究してるなと思っていて、実験の住宅を作ったりとか、でその結果を実はマリに持っていったんですね。でマリに持って行って、その時に兄弟の先生も一緒に行ったんですけど、マリでめちゃくちゃテレビにも声かけてでかい講演会をしたんですよ。でも環境をこうあるべきだとかいろんなもう偉そうに話をしてて、で終わってからマリの人たちは「ウスビ大丈夫?」っていう話。どういうこと？お前が言ってることは全てある。普通に窓開けて風通して俺ら窓も閉めてへんし。で自然災害やったら別に電気ないから普通に自然災害なんだ。お前マリ知らないじゃないかと。何を日本にいて偉そうに言ってんの。で私はその日から自分の研究をやっぱりやり直して。でその時に私が思いついたのが建築だけでダメなんだと思うんですよね。でその時に人類学の視点で建築を見なきゃいけない。だから私今やってるのが空間人類学という言い方。これまだ止まってるな。まだマイナスなんで聞こえる。そうかもしれないですね。はい。いいですね。わかりやすく。これだったらまたちょっとリセットやり直して。やり直しもないですけど、私は別に時間概念がないので、私の一応文化の中で午前中と午後しかないので、午後は喋るというか。午後ですね。先ほど今お話ししたように、やっぱり私がやっている空間というのは、この人類学の視点で見なきゃいけないと。なぜかというと、やっぱり我々が建築って、空間を落ち着けたりとか勝手に作ったりしてたんだけど、でもやっぱりそこを使うのが人間であろうと。で人間を理解しなければ建築はやっぱりやってはいけないというふうに思うんですよね。だからある意味で人間を理解するというプロセスは、ここに人文知、またここに出てくるんですね。だから私は自分が、私今日マイクと大丈夫。大丈夫。OK。ポジションあるかな。はい。私が、京都大学の、工学部を出た後、自分がどこへ就職したかというと、清華大学の人文学部なんですね。だからそこに私は人文というものをある意味で建築をどういうふうに語っていくかというところと、いわゆる自分が人文学部の学部長になった時にやっぱり人文知問い直すということで、あえて人文知で普通にあるはずなのに我々がそれを乗り越え、あるいはそれを忘れよう、テクノロジーに飛び込んでしまうという。で実はテクノロジーを駆使するために人間が人間を理解しなきゃいけない。これがすごい重要なんですよね。やっぱり我々は普通そうだと思うんですけど、自分と向き合える人間っていうのは他者を受け入れる。
で私たちは自分たちを知らないのにどうやってテクノロジーを使うかというところがこれは今日多分大きなポイントなのかなというふうに私はそう思っています。あと何分かな、あと2分多分だと思いますが、私はちょっと自己紹介すると、だからそういう意味で建築と人類学の掛け合いをずっとやってきて、その中で今最近一番関心を持っているのがやっぱりコミュニティで、人々がどうやって一緒になってやっていくかというところですね。その過程の中でコモンズというのが非常に重要であると。でコモンズというのは当事者同士がもう誰も指示しなくですね、みんなが一緒になって勝手にやっていくと。で今までの時代というのは特にこの合理的機能的な近代の時代というのは何かの指示を煽ってものを作っていくというところがやっぱり大きかったと思うんですが、ただ当事者同士がイニシアティブを持ってアプロプリエイトするということがすごい重要で、だから今回のこの万博の中であるコモンズというのは、コモンズで出展しているほとんどの国は私と吉田先生がもうみんな面談を多分最低でも3回ぐらいやってますので、やっぱりその中でのコモンズの名前を決めたときに、その理念というのは、コモンズこそ地球を見る必要があると。いわゆるいろんな国が一緒になってコモンズに行くと、もうアフリカ、アジアなんとかもう関係なくいろんなところが混ざっていると。でそこから今度地球を考えていくと。実は地球を考えるというのは先進国がいつも先頭を切ってイニシアティブを取ってるけど、実はそれをある意味で享受受けるべきはず。それこそグローバルサウスの人たちの意見あまり聞かれてなかった。だから今回の万博というのはその意見とかをやっぱり表に出していくというのがコモンズの存在なのかなというふうに思っております。だから皆さんぜひコモンズを見ていただきたいのと、私自身はこれからそういうコミュニティとかコモンズの研究を続けて、吉田先生と実は最近じゃないわ、1、2年前かな、一緒にガーナに行ったんですけど、その時にミュージアムの研究だったんですけど、私は世界遺産のある意味で保存とか保護とかそういうこともやっているので、幅広くいろんな活動をしていて、まさにその人文知を追求し続けているものであります。私の紹介をさせていただきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。ね、そうなんです。コモンズすごい面白い。でもなんかただ見るだけじゃなくて話しかけたりとか、この間おっしゃってましたけど、そうですよね。ちょっと私万博っていうのは、ある意味で関係性が生まれるところだというふうに思っていて、ただ万博って視察とか見学するもんじゃないですよね。参加ということが大事なので、だからそういうパビリオンに行って結構みんなの体験のものが置いてあるので、体験しながらやっぱり自分の価値観が変わっていく。ある意味で私が一番求めているのが、特に若い人たちがショックを受けてほしいんですよ、いろんなものに。でショックを受けてそこで立ち止まって私って何ですかっていうところを考えてもらいたい。で万博によって皆さんがメタモルフォーゼすると、もうこれを期待しています。そうなんですよ。で万博どこのパビリオンも実はですね、裏が結構充実していたりとかなんですよ。だから本当に表面だけじゃなくて、絶対その後仲良くなってまたなんかもっと話して、こういうバカだからこういう風になってるだけじゃなくて、配信されてなくても至るところで起こっているので、それを生み出していくっていうのが楽しいと思います。だから佐子さんもこの姿で見つけたらぜひ声がけてはい、ちょっとミャクミャクしてきます。はい、ありがとうございます。ということで、続いて吉田さんなんですが、ですね、ちょっと一回再びですね、前半戦第1セッションでやりましたみんなに参加してもらうというのを改めてやりたいと思います。もう一度今 QR コードを出しました。先ほどのところが開けたままの方はそのままでも構いません。でこれはさすがに未来からはまだ投稿できないんですけれども、今この瞬間ここに参加していてちょっと書いてみたいなという方はぜひこれ読み込んでいただいて、で今ちょっと AI 時代でなんか必要な力とかあえて喜びとしたんですけど、それについての問いが出ていると思います。自由に後でここで映し出しますので、それで問題がないという、了承の上で出していただければと思います。あと今さっきガーナの話がありました。お二人でガーナに行かれたんですか？いやいや、5、6人で行きましたよね。5、6年前。そうですね。ザンビアからも
してもらったし、へえ、そう私たちもエチオピアとかセネガルとかケニアも行ったんですけど、ガーナも行きまして、さっきお話のあったコミュニティのミュージアム。ああ、へえ、ちなみにあそこにガーナから実は今日嫁ほどいらしていただいていて、で、Thank you so much. Maybe later, ね、let's talk more. Women in Tech っていうのをねやられていて、そこの流れでいらしていただいたりしてます。はい、ちょっとガーナの話も後ほどまたしたいんですが、では、皆さんに書いていていただいている間に、はい、改めてもう吉田民泊元館長名誉教授ということで、ですよね。はい。で、もうクラゲ館は実は吉田さんのすごいある種影響下のもとでやらせていただいておりまして、たくさん民泊にも本当にお世話になっておりまして、クラゲ館下のところ「私を祝う」では途中で仮面がうわって出てくるんですけども、これは民泊の仮面を撮影させていただきました。一部 3D あとは写真で、これは非常に意味のあるところだと思ってます。でそれから日本世界のいろんな郷土芸能とか祭りが出てくるんですけども、特にそのアイヌのところで、やはり斉藤先生通じてもお世話になっておりまして、ビラトリ町のアイヌの踊りがあります。でもそれ以外に吉田さんから何回もいろんなミッションが下ってくるんですけれど、一つが今日の後半のさらに3部4部の方でも出てきますが、武器アートの話ですね。モザンビークにおける、内戦で出てきた武器を回収して、それを使ってアートを作る。はい、竹内さんいらっしゃいいただいてますけれども、その武器アートもやっぱり絶対に万博においてどこか置くべきだということで、実はクラゲ館に常設して置かれています。世界のいろんな楽器遊べる子どもたちも大喜びで叩いたりしている真ん中に実は武器アートがあって、あんまり気づいてないかもしれないんですが、よく見ると鉄砲とかね、本当に武器がアートになっているというところで、この話も後半戦でも渡していきます。で合わせてすいません長くなってますが、先住民のところですね。先ほどカナダの方から先住民の話がたくさんありました。日本ではある意味でまだあまり聞き慣れないというか、そんなに先住民という言葉がなかなかメディアとかでもそんなに出てこないかもしれないですが、これ非常に大きなところで、ドバイ万博でこのウーマンスパビリオンとともにドバイ万博から始まったもう一つの試み、先住民ウィークで、これも吉田さんの方からその意義とかやっぱりすごく教わって、今本当に学びながらですけれども、カナダオーストラリアをはじめいろんなところとその話をしていて、アイヌもということでやっております。で吉田さん自体はザンビアとかもう本当にいろんなお話いつも民泊に行って伺っていて、ちなみに下の柳沢英介さんも民泊ですね。もういろんな方にお世話になってるんですけど、エチオピアもお母さんもそうだし、はいということで。もういろいろお話しいただければと思いますけれども、改めましてでは吉田さんよろしくお願いいたします。じゃあ自己紹介を。はい、お願いします。この3月まで国立民族学博物館民泊の館長をしておりました。で4月以降は研究者生活に戻って、ずっとこれで40年間ザンビアを、拠点にしながらフィールドワークを、人類学的なフィールドワークを続けてきています。で特に一つの研究の柱にしているのが仮面マスクです。で仮面っていうのは世界中いろんなところにあるけれども、全てのコミュニティに仮面があるわけではない。日本のことを考えていただいても仮面を持たない地域の方が多いだろうと思うんですよね。だからそういう意味で仮面っていうのは決して人類にとって普遍的なものではないんだけれども、仮面の行事を見ているとなんかみんな同じようなことしてるんですね。で例えば獅子頭に頭を噛んでもらうと、夜泣きが治るとか病気にならないとか。でこれは世界中の仮面を持っている社会で、その仮面の踊り手に子供を抱いてもらうと夜泣きが治るいうことを聞くようになるっていうふうに言われる。そういういろんな面での共通性が見えてきて、で一番大きな共通性というのは、仮面というのは我々の目に見えない、あるいは知識の届かない世界、つまり異界、異なる世界ですね。その目に見えない異界を目に見える形にして、で、その目に見える形になったそれが神であったり精霊であったり祖霊であったりするんだと思うんですが、それと関わることで、人間の方がその力をもらって、でその力をもらったら仮面はまた異界へ帰っていく、森の中へ帰っていくという。で知識が
積み上がってくれば積み上がってくるほどその異界と自分たちの世界との境界というのはどんどん遠くへ行きます。最初は多分その森と村、その次例えば鞍馬天狗みたいな話になると京の山と京の町で、それからそうですね、月光仮面って、ご存知の方もいらっしゃるかもしれないけど、あれは月からの使者っていうふうに言われてたんで、自分たちの世界が地球で月が異界で、ウルトラマンになると、我々の銀河系が自分たちの世界で M78 星かなは異界という。だからその異界はどんどん遠くなっていくけれども、人間の知識が全てを理解するようになるということはありえないということは、異界は必ず残るわけですね。でその異界というのはだから人間が知らないもの、未知のものを形にした、それが仮面だっていうことになるんですけれど、この未知のものに形を与えて自分たちが把握できるようにするっていうのは、これは人間だけの能力のようです。チンパンジーの実験で顔のような形を描いて目と鼻と口を入れて、で一部だけを残しておく、空白にしておくと。4歳の子供だとその欠落部分を埋めて顔にします。でところがチンパンジーはそれができない。描かれてる線の上をずっとなぞるだけ。つまりないものを生み出すというのはチンパンジーにはできない。で今日は AI との話になると思うんですが、AI というのもこのないものに対して答えを出すことはできないという、それが人間と一番の違いだろうというふうに思います。つまりAI というのは人間が大量の情報をそこに蓄積することで、それを元にして、そこにあるパターンというようなものをつかみ出してきて、ある答えを出してくれるっていうそういうものだと思うんですが、人間が情報を入れない限りは動かないので、そういう意味でAI がどんどん進んで人間に取って代わるんじゃないかという、そういう疑念を持たれる方もいらっしゃるようですけれど、私は全然心配はしていません。コントロールできるのは人間の方だろうというふうに思っているので、その点で言うとAI というのは答えを出してくれる装置で、それに対して人間というのは先ほどお話しあったけど、問いを立てる能力を持って、これは AI には絶対できないという、それがAI と人間の一番の違いじゃないかなと思ってます。こんなところで。はい、ありがとうございます。ね、AI のお話はこの後もぜひしていきたいと思いますが、仮面の話もね、でも本当にそうで、なんかせっかくなんでちょっとザンビアのお祭りの話も結構私は面白かったんですけれど、最近始まってるんですよね、全般確か。毎日のように民族を挙げての祭りというのは1984年に初めて始まって、その第1回のお祭りに私、参列しましたけれど、でこれから50年経って人類学者が来たらこの祭りを伝統的なものだと思うだろうなと村人と笑いながら喋ってたんですが、もう今やチェワという人たちの祭りですけれども、チェワ伝統の祭り、クランバっていうふうに伝統の祭りになってしまってますね。これが各地域でもう本当に毎日のように行われているっていうことなんですよ。ザンビアには国が認定しているのでは73の民族集団があるんだけれども、その民族を挙げての祭りを持ってたのが一つのグループだけだったんですね。でそれだと寂しいのでというので1980年代から伝統を始めようという、それをスローガンにして、でそれぞれの民族が自分たちの祭りを作っていった。で祭りの日がぶつかると、例えば大統領に参列してもらえないとか、あるいはテレビで十分にカバーしてもらえないとかいうことになるのでというので、全部その時期を変えて、だから時期を変えると当然意味合いも変わるんですが、そういう形で祭りを1990年代の末ぐらいまで、72の集団が作っていって、今や基本的には全ての民族集団が自分たち民族全体の祭りを持っているという、そういう状況が生まれています。はい、あ
ありがとうございます。ね、人文地、やっぱり文化とかもですけど、祭り人っていう。文地っていうか、そのまま字を読んでいくと人の文化についての地だから、これ文化人類学の地と完全に重なってるんですよね。で我々ねネオ人類学っていうのは基本的にはその人間の文化、もっと言うと思考と行動、それを理解していくっていう、そういう作業ですけれど、その思考を思考するっていうそういう知なんで、あらゆる学知、学問的な知識の基本にあるのが人文知だろうと思うんです。でどんなにその自然科学の分野の研究をするにも、その人間のものの考え方、それについての知識がなければ結局は何も成立してこないっていう。でそういう意味では社会のあるいは人間の一番根本にある知なんだろうなと思ってます。ありがとうございます。ということでね、人文知という、もしかしたらね、新しく聞かれる方もいるかもしれません。リベラルアーツと少し似てるかなと私は思ったりもしてるんですけれども、でもそこについてもちょっとここからまた掘り下げていきたいと思いますが、ではでも自己紹介やっぱりすいません、私の進行のテーマってどんどん長くなっておりますけれども、はい、ありがとうございます。はい、そうで人文地応援フォーラムでも大変いつもお世話になっております。であと方言っていうね、私はやっぱり音楽やってるとその訛りとかなんかちょっとずつのそのズレとかなんかこうちゃんとやっぱり機械ではむしろ出しづらいなんかこのね違い微妙な違いみたいなのも本当に音楽でも面白いなと思うんですけども、それが言葉においては方言だと思うんですけれども、そちらのところも研究もされていて、この人間文化まさに人文地ですね、研究機構の機構長をされている木部さんでは自己紹介お願いいたします。はい。人間文化研究機構の今機構長をしております木部と申します。大学共同利用機関法人人間文化研究機構ってすごく長いんですけども、多分初めて聞いた方が多いと思うんですね。で人間文化研究機構とかこれはあんまり有名じゃなくて、むしろ有名なのは吉田先生が館長なさっていた国立民族学博物館とか、その前のセッションの山際先生のが所長しておられる総合地球環境学研究所の方が有名だと思うんですが、実はそういうところの、組織を束ねてその上にあるのが人間文化研究機構というところです。ですからボスです。実は山際先生や吉田先生のボスではあるんですが、これはそんなに権力のないボスでしてというのは歴史的にはですね、もう民泊だとか地球圏の方がずっと歴史が長いわけですね。でいろんな文化行政の関係で法人化した時に新しくそういういろんな研究所をこう束ねるものとしてできたのが、後からできたのが人間文化研究機構なんです。ですから知名度も低いし、あんまり力もないんですけども、一応ボスではあります。で実は私は今の職に人間文化研究機構長に就く前は国立国語研究所というところにいました。これは東京の立川にあるんですけども、この国立国語研究所もこの人間文化研究機構の中の一つの研究所です。でそこでやっていたのは今中島さんが紹介してくださった方言なんです。で私はもともと国語といいますかね、高校の授業でいうと国語が好きで、大学も国語学国文学というところに進んだんですが、やっぱり共通語とかですね、それから共通の語で書かれた文学とか、それも素晴らしいけども、やっぱりなんかそうじゃない日本の中には共通語じゃない言葉を使ってる人がたくさんいるわけですよ。それで、そういうものを研究したいなと思って、しかも私は出身が九州でしたので、
九州に戻れば九州方言バリバリですのでやっぱり共通語ではない言葉、それが日本にもあるんだということを研究したいなと思ったんですね。でフィールドとしては九州にいましたから、例えば九州のだとか奄美だとか沖縄にも行きました。でその頃はですね、まだ聞き言語という言葉はなかったんですね。私がフィールドを始めた1980年ぐらいは聞き言語という言葉はそんなにメジャーな言葉ではなかったんですが、これは2009年ですかね、ユネスコが聞き言語世界のエンデンジャードライゲージっていうその発表をして、それで日本でも聞き言語という言葉が非常に普通に使われるようになりました。でそうしてみるとアイヌ語もそうですし、それから沖縄の言葉もそうですし、奄美の言葉もそうですし、それはユネスコが聞き言語として指定したんですが、そうじゃない日本全国の方言も実は聞き言語の中の一つなんですね。で国立国語研究所にいる時は、そういうものを今残そうと思えば残すことができる、今ならできる、でもこれ今やんなかったらもう残らないよねと。その調査をして残すための活動をしてきました。残すための活動っていうのはつまり若い人がしゃべるようになるっていうことです。でただね、私が調査始めた1980年ぐらいは何々の方言を教えてくださいって言うとですね、いやこんなもの聞いて何になるのっていうふうに言われることが多かったです。ところが最近はやっぱり聞き言語っていう活動がだんだん知られるようになったからですかね、聞き言語を残すにはどうしたらいいですかっていう質問をたくさん受けるようになりました。でこの間もある中学生が私のところに来てですね、その中学校は自由研究でレポートを書くんだそうですけども、その聞き言語のことをレポートに書きたいって言うんですよ。でなんで聞き言語のことを調べようと思ったのっていうと、やっぱりネットで調べたりいろんな本で読んだりしてこれをなんとか調べてどうすればいいか自分で考えたいというので私のところに質問に直接来ました。だからもういい時代になったなと思いましたけども、だけどじゃあ本当に残るかというと残るためにはこれ一人一人が相当なやっぱり覚悟を決めないと残らないかなというふうに思っているところです。で人間文化研究機構、略して人文機構と呼んでるので、人文知のことをやっぱりね、小原先生言っとかないといけないですね。で人文知コミュニケーターというのを10年前ぐらいに人間文化研究機構で作りました。でこれはなんか人文学とかですね、大学でいうと文学部の学問ですが、そういうのはなんかみんな当たり前のことだと思って空気と一緒ですね。亡くなった時に初めてその良さが分かるというか重要度が分かる、それがなかったら生きていけなくなるということが分かる。で人文学もそうでしてみんな当たり前のことだからあんまり重要度を感じていないところが一つはあるんです。それとその人間文化研究機構がやってる例えば民泊でやってる研究だとか国立国語研究所でやってる研究だとか歴史博物館でやってる研究だとか、そういうのを分かりやすく皆さんに知ってもらう。でただ知ってもらうだけじゃなくてみんな当たり前のこととして日常生活の中に人文学をベースとして生きてるわけだから一緒にもうちょっと当たり前のことじゃなく私たちにとってなぜ必要かということを考えていきましょうよと、そういうことをコミュニケートする人として、人文知コミュニケーターと
いう人を雇用することになりました。でそうしてるうちに大原先生が、人文地応援しようという応援フォーラムというのを作ってくださって、今一緒にもう5回でしたかね、もう6回でしたかね、応援大会シンポジウムを開いて、いろんなことを訴えています。それから他にもいろんな行事をしています。で今日駅境の話を私今日初めて聞いたので、もうちょっと早く教えていただけたらちょっとこれ宣伝に使えたのになと思いますが、これから使わせていただきます。以上です。ありがとうございます。AI の話はまた後です。そうですね。はい。一言だけ。どうぞ。さっきから話があって、ボスだという話ありまして、実は私人間文化研究機構の経営会議やってるんですけど、経営委員からやってるんですけれども、確かにボスなんだけれども、各機関がどんなにしたら頑張っていけるかという条件作りを一生懸命されるという意味では、今までの校長さんの中で本当に頑張っておられる方ですので、ただのボスじゃないよ。ただのボスじゃない。ありがとうございます。ね、ありがとうございます。ね、ちなみに人文地応援フォーラムの民泊含めていろいろその6巻でしたっけ、回っていくってあれもすごく面白そうなので、ぜひそれこそ例えば企業だったり、でも若い方だったり、なんかこういう文化とかね、いろんなものに触れる機会ってあるようでなかなかない。そもそも出会わないみたいな、ちょっと文化人と呼ばれる人とそうじゃない人が分かれちゃってるみたいなところが、それはテクノロジーも同じくなんですけれど、だからそういう意味で人文地って言葉をキーワードにですね、祭りに行ってみたり、ちょっとなんかね、地方でそれこそ大原美術館に行ってみたり、なんかそういうことが、であと世界のね民族のこととか、もう環境のこととかいろいろできるといいなと思ってるんですが、今からもう一個行く前にですね、ちょっと皆さんの声も聞いてみたいと思います。ちょっと見えにくいですかね、ごめんなさい。画面がこれだと良くなかったかもしれないですが、今 AI 時代、どのような力、喜びが求められていると思いますか。最初はちょっと多分最初に入っていて、大原美術館、もうそれ自体で倉敷の街並みとそれ自体で人文地を感じさせ豊かな気持ちになりますというコメントが入っております。それから仕事の効率化、なるほど。自分時間価値の確保、人と人がリアルにつながること、違いを感じ合うこと、共に新しい機会を作り上げる喜び、自分軸で生きる力、他の人の回答は自分の回答ではないと。コモンズで混じり合って水平的な関係から何かが生み出されるのは人間だからできるような気がします。触れられる温かさ、同じ味を味わえる喜び、一緒にダンスをする楽しさ、昨日訪問した保育所で感じたことです。AI に頼り切らず、AI を程よい距離感のお友達の一人として自分らしさを磨くことができれば AI と共に生きる喜びが生まれると思います。便利になりすぎることや人類が考えることや何かを生み出すことの止めることがなくて、より想像できるように生かしていきたい。いろんなものがつながって、そのつながりに意味あるものを作り出す想像力、そして見えない意味に気づいたら瞬間のワクワク、ドキドキする喜び、その喜びを分かち合う共感力がつながりを拡張すると思います。リアルな人との出会いで関わりで生まれる未知な世界を面白がれる力、ワクワクする力。異界の話は興味深いです。何も書かれていない余白が見える人間の力を感じ、AI 時代にホッとします。今日のお話ですかね。異なる界、異界って書かれるとなんか面白いですが、建築や仮面、表面的には全く関連なさそうなことでも、人間を知るために共に重要なこと、人間という視点から空間場を考えたり、仮面っていうのを見たり、この何がどう関連するかわからないところもとても面白い。言語がなくなるとその文化も消えると聞いたことがあります。人文地が危機を察知する力を生み出すのでしょうか。これをね、私書きました。作る喜び、つながる喜び。それを多様な山谷の中で感じ取れる力ということで、いろんなご意見ありますが、なんかでもやっぱりつながり合いとか、ね、出会うとか、AI とも一緒に生きていくんだけど、やっぱり人間のなんかね、力っていうのが求められているのかなっていうふうに感じます。残りそれこそ30分ほどで4人もいらっしゃるので、なんかすいません、自己紹介やっぱり結局長くしてしまったんですが、AI のこともですし、やっぱりその人文地ということも含めて、ちょっとまた改めて伺っていってもいいですか。大原さん、いかがでしょうか。ありがとうございます。また映像をもう一回載せますか。はい、いいと思います。ですね、AI というのは今夢を語っていただきました。AI が人間にとって夢なのか、あるいは悪夢なのかというこ
これが非常に問題でして、ぜひぜひ夢にしたいねというのが今までのお話だったと思います。で AI というものが人間にとっての夢の未来を築くために何が必要であるかというと、人間がそれこそしなやかで強靭な人文知を自ら身につけることであるというのが今日私が申し上げたいことの一番の骨子です。人間がしなやかで強靭な人文知を身につけると。人間がしなやかで強靭な人文知を身につける。AI が素晴らしい美しいということはあるんだけれども、どうやばいか3つぐらいやばいところがありまして、一つは AI が邪悪な人間の手に渡っちゃったらどうなるの。例えばヒトラーが核兵器と AI とを手にしたら世界はどんなことになるのか。邪悪な人間の手に渡ったらどうなるの。2番目、 AI 自体が邪悪になっちゃったらどうするの。 AI が欲望を持つのかどうかというのは非常に問題で、よく私も分かりませんけれども、だけれどもその中でも一番恐ろしいのは、人間が、人類が自分のことを自分で考えて自分で決めて自分の未来を選択していくことに疲れ果ててしまって、むしろそうじゃないね、 AI に導かれた方が楽だねということで人間の尊厳を放棄してしまう。これが私は一番恐ろしいことだと思います。私たちの世代は、私たちの世代っていうのは前の万博を知っている世代ですが、例えばエリヒ・フロムの自由からの闘争とか、あるいは丸山正夫先生の現代政治の思想と行動、どうやって思考停止の安楽さの中に人間は安住することを好むのかというそのプロセスをいくつか見聞きしてましたし、実際に戦時中の日本でそういうことが起こっていたということはあるわけです。だからそうじゃなくて、自分が強靭でしなやかな人文知を身につけて、人類がその自分を失わない、そのことがある限り、そうやって人間が自分の運命を決めることを自ら放棄をして AI に従っていくということにはならないだろう。こういう絵を準備しました。親善美を極める。横にあるのは雪舟の絶筆です。それで雪舟の絶筆のこの下の方あたりがこうなってます。おじいさん上がってますね。坂を一生懸命、絶筆ですからもう死にかけている雪舟も今でも一生懸命親善美を求めて坂を登り続けている、そういう絵である。あるいはそういったことをやることによって人間には意志の力が生まれますから、で意志の力で自分たちの未来を切り開いていく。最後、これもう一つだ。これがそうで、これも雪舟ですね。ミケランジェロ。こうやって神は人間を作った。神は自分の似姿で作ったと聖書には書いてあるようですけれども、別に粘土細工やって作ったわけじゃなくて、自分の意志を人間の中に叩き込むということをやることによって神は人間を作ったと、ここでミケランジェロは主張していると思う。で、人間はその意志を受け取ることによって人間らしくあることができるのだということを、これはミケランジェロは主張しているんだと思う。意志の力ですね。親善美を求めるということと、そういう意志の力を信じる、そのことによって AI とともに人間が生きる、いわば夢の世界が、悪夢の世界ではない夢の世界が広がるのではないかというふうに私は考えております。どうです？いいですか？いや、いいと思います。ありがとうございます。それこそやっぱり倉敷で大原美術館でもよくいろいろお話いただいて、なんか空間の中でやっぱりね、歴史の中で、そうでもなんか、アートもね、ただ美しいものっていうよりは、美しいんですけど、ただ綺麗っていうことではないということなんですね。だから大原美術館でそれこそみんながその前でなんか演奏したりとかしてるっていう話も聞きましたけど、あれもすごい面白いなと思ったんですけど、やっぱり感じ取るっていうことがみんなに、いや、ね、こう長くなっていっちゃいますけれども、ね、ごめんなさい、私ばっかり喋っちゃいけないんですけれども、はい、2つあります。はい、子どもたち素晴らしいです。
ですからモネの睡蓮の絵があるんですけれども、その前に子どもたちが集まって、これの中に何が見えるってうちの学芸員が言ったら、子どもたち何と言ったと思いますか？カエルがいるって言ったんです。カエルってどこにいるのと言いませんから。そしたら子どもたち、ある子どもですが、あの葉っぱの下に隠れてるよって言ったの。素晴らしいでしょう。そういうふうな見方をしている子どもたちが本当に人文知を身につける子どもたちに育ってくれるんじゃないかな。もう一つ、私のところの子どもたちをファーッと美術館の中に放ちまして、自分の好きな絵の前に置きなさい。例えばピカソの頭蓋骨の絵があります。バーッと集まります。いろんな絵の前に集まるんだけれども、フォンタナというイタリアの絵描きが描いた真っ赤なこんな画面にピュッピュッピュッと3つ切れ目が入った空間概念という、もちろん抽象画です。みんながそういう絵の前に集まっているのに、2人の子供がただ2人だけその前にベターッと座り込んで、自分の前の画用紙を真っ赤に塗りつぶしている子たちがいた。この子たちも素晴らしいですね。日本の子供たち、これから素晴らしいものを育ててくれると思います。そのことを信じて私たちは美術館活動をやっております。ちょっと宣伝もいいですみませんと思います。本当に面白いです。で、まさにだからなんかね、よく日本は美術館に行ったら正解をね見ちゃうっていう、さっき佐古さんおっしゃってましたけど、やっぱり日本の教育確かにちょっとなんでしょう、いいところもいっぱいあるんですけど、もちろんね、なんだろう、規律がしっかりしてるとかって、それはね、アメリカ行った時にすごい言われました。日本の子供たちすごいって言ってちゃんと座って聞いてると言われたんですけれど、でもなんかその分やっぱりちょっと自分で考えて、やっぱり自分で問いを生み出す、だから正解ありきになりすぎちゃって、もしかしたら今までの試験とかもそうだったかもしれないななんてちょっと思いました。だからそういう意味で美術館も正しいもの、すごいものを見に行くというよりは問いを探すというか、自分で感じ取って考えて何かが始まる場だと思うし、それはね、国に行くとかもそうなんだろうなと思うんですが、この点も踏まえて、じゃあ佐古さん、その、AI 時代ということと、あとやっぱり先ほどおっしゃっていただいたコモンズみたいなことも本当に大事になってくると思うんですが、改めていかがでしょう。何かこの場所かな。はい、なんで私に限ってマイクははい、そうですね、なんか、この問いというか、この設定自体は意味をずっと探していたんですけど、AI はツールなんですよね。で、この人文知ってあるものに対するプロセスなので、なんかこれ別になんか対立じゃないわけですよね。だからツールなので、吉田先生が言ったように、我々人間が使うツールなので、我々人間がそれに対してどういう姿勢があるのか、あるいは我々人間がこれからどう乱れていくかということが多分問題なのかなと思うんですよね。実は山際先生とよく対談するんですけど、山際先生の、ちょっと本人いなくてちょっと悪口言っていいですか。山際先生のずるいところってゴリラ出されたらね、マジで何も言えないんですよ。なんかゴリラが喋ったとかさ、ゴリラが言ったとかさ、なんか誰も否定できないんだよね。彼しかゴリラ知らないから、だからすごいなと思ったんですよね。でもその時に山際先生が一つのことを言ってたのがすごいいいなと思ったのが、なんか差別って、彼は一応ゴリラの世界にはないらしいんですよ。彼しか知らないからね。でもやっぱり差別は人間社会が作り出したフィクションだというふうにおっしゃったんですよね。だから AI もそうなんですよね。だから我々が実は結構いろんなもの、いろんなフィクションでいろんな欲望でものを作ってしまう。でも残念ながら我々が作ったものを自分たちでそれを持って自分たちを不自由にすると、自分たちを管理させてしまうという、ある意味で人間の弱さなんですよね。だから AI に対してAI 自体はそんなに別にどうともないんだけど、ただ我々の弱さによってこの AI がもしかしたら我々を管理していくんじゃないかなと思うんですよね。で、この道具論というのは実は植民地時代にも使えるんですよね。よくジョセフ・キーゼルボーというブルキナファソの政治家、あるいは歴史学者が言ってたのが、アフリカはずっと西洋の道具だと。で、西洋のようにずっと自分たちが道具っていろんなものに使ってたわけですよね。でも我々が道具からやっぱり自分たちが反発していかなきゃいけないというような話をしていて、じゃあ道具が反発してきたら世界がどうなっていくかということなんですね。さっきの AI がで反発してきたら人間どうなるのか。でその時に実は人間って自立してないんですよね。
でだから私たちは実はものを作りながら自分たちがいかに自分たちの自立したところをどんどん削っていって弱くしていくっていうところが多分今の今後のものなのかなと。でちょっとそれに代わってちょっと一言加えると、最近私はある新聞で未来の教育、多分5月5日に新聞に出ると思うんですけど、未来の空想教育は考えるんですけど、未来の教育って多分子どもたちって実は強いんですよ。先ほどおっしゃったように、私はよく小学校に遊びに行くんですけど、小学校に遊びに行く時に一応芸名があるんですよ。ナスビタコっていう名前です。ナスビ全然ツッコミはないですけど、でもなんかね、10歳までの子どもって結構ナスビ先生なんで黒いのって質問してくるんですよ。一応私も大人なので答えるんですけど、テニス焼けと答えるんですね。でその10歳の子供は、お父さんもテニスやってるけどこんなに黒くないとおっしゃるわけ。君のお父さんは甘いや、俺はプロやってでやり取りするんですよね。でやり取りしてる間にどっかで多分テニスだけでここまで焼かへんやろうということに気づいてくれる。これって重要なのが答えを教えてない子なんですよね。でこの問いと答えの間に無数の好奇心がある。で私たちは子どもの好奇心を育てる教育やってないんです。で先生は時間がない、すぐ答えをお前出せ、宿題はって、家に帰ってもなんかダラダラしたいのに、ママは明日の準備はって言うんですよね。もうママたち明日の準備やめようよ、普通にもうダラダラしてええやんと。で私は子供のやっぱり今の子供って十分ダラダラしてないんですよ。常に忙しいんです。何にだからある意味で我々が自分たちが今作り出している社会が私たちをコントロールしつつあるんじゃないかなという、これが AI と多分人文知の関係じゃないかというふうに私は思っています。いや面白いですね。面白い。ね、だらだらそうなんですよ。ね、でも本当効率良さってね、先ほど書かれた方もいるけど、効率だけで言ってるとそうなんですよね。正解があればいいんだけど、なんかまだ見えないものとかなんか感じ取るって言ってやっぱりだらだら必要なんですよね。クラゲはもうだいぶ脳みそもないからこうフラフラってこう言ってる間になんかね、人間は勝手に美しいとか言ってるけど多分あんまり何も考えてはいないんだけど、でもなんかそうやって遊んで、で今のクラゲもそうなんですけど、なんでしょうな、クラゲ感はだから何してもいい状態なんですけど、公園とかでね、ご存知のように日本の公園とかって今だいぶ規制されていて、ね、さっきマリには全てあるっておっしゃってましたけど、そうなんですよ。ある意味で規制で割となくなって結構閉じた感じになってるけど、なんかね、開いた感じを取り戻して、でそしたら考えるように、これ危ないなとかなるんですよね。そう、いやめっちゃ面白いなと思いながら伺ってる。はいはい。私たち、私の少なくとも私の国では中庭生活なんですよね。誰が来てもいいというところで、皆さん結構ゆっくり来たりするんですけど、その中で結構いわゆるコンビビアリティというか、社会協力性の話になってくると、結局効率性ではなくて相手にどうやって喜びを与えるかっていう、どうやって喜んでくれるかっていうところが重要なんですよね。プレッシャーをかけずに喜んでくれる。でこの非常にある意味無償の関わり合いっていうのがすごい重要で、だからそこって実は迷惑っていうのがすごい重要なんですよ。で日本でいかに迷惑かけないっていう社会を作ってるんですけど、適度な迷惑かけるっていうのがすごい大事なんですよね。だからやっぱり私は私は近所に迷惑かけすぎて警察呼ばれることあるんですけど、ただなんか適度な迷惑かけないと本当に社会が成り立たないと思うんですよ。で今私は建築なんですけど、建築ってすごいプライバシーを重視しすぎて、もう壁とか何でも分厚くして、隣人が帰ってくることも分かんないし、存在も分かんない、かなり孤独感を作っていくんですよね。だからある意味で迷惑っていうのは頼り合うっていうところでもあると思うし、ある意味でさらに今のコモンズというところが多分そういう価値観ではないかなというふうに私は思っています。いや面白い話したくなっちゃいます。でも障害のね、さっきのセッションでもありましたけれど、やっぱりマイノリティだと社会がマジョリティのために作られていると、マイノリティの方たちはやっぱりよく迷惑をかけないようにしようって、特に日本の場合思うわけですね。で子供ちっちゃい子でもそうだし、でもそうなんですね。迷惑かけ合うことでやっぱり助け合ったり話しかけ合ったり、そういうのができて響き合えるので、なんかそういうことを考えていきたいなと思います。ありがとうございます。吉田さん、今までの話を受けてということもあるんですけど、でも個人的にはやっぱりその
先住民のところ、先ほどカナダのところでもありましたけれど、なんかまあある意味で、多分 AI とかまだ全然知らないかもしれないし、もしかしたら知ってるかもしれないし、でも何でしょう、国っていう概念とか、今の話だと例えば貨幣だとかスケジュール、時間だとか、こういうの全部人間が作り出してきた概念で、社会で、まだ当面貨幣経済続くかもしれないけど、でも今でもちょっと違う枠組みでいるとこもいるし、それこそブロックチェーンとかも出てきて、もしかしたらもうあと数百年後には私は貨幣経済なくなるんじゃないかなと思ったりはしてるんですけど、なんかこう先住民ウィークを今回この万博、ちょっと万博ってことも含めてですね、でやっぱりなぜこう打ち出していくべきかっていうところをもう少し議論できるといいなって私は思ってるんですけど、そのあたり伺えますでしょうか。今日前半でも話題になってましたけど、結局近代に入ってさまざまな制度というのが築き上げられてきた。でそれは大体その枠組みにはめていく、それによって全体が整理された統合体になるような、そういう力学というのはあらゆる場面で働いてきたんだろうと思うんですよね。でそもそも辞書がそういうもんだろうと思うし、それから監獄だとか、それから学校、その学年によって区別をした上で、その中にさらに組を作っていくっていう、全てがこの表のような形に整理されてきたっていうのが近代で、そうなると例えばそこに適応できない子どもなんかが出てくると、それが落ちこぼれと言われたり、登校障害と言われたりするわけですけど、実はそういう子どもの方が近代が作ってきた制度の持っているある種のおかしさ、別にその制度だけが人類が取り得た唯一の解ではないはずなんだけれども、近代を通じてそういうものが世界中で、そういう力学が働いて同じような方向に整備されていったんだと思うんですが、落ちこぼれと言われるような子どもっていうのは、そういうものの矛盾というのにいち早く気がついて、一番それを真正面から受け取った、そういう人たちなんだろうと。逆に言うと彼女らの方に我々学ぶこといっぱいあるんじゃないかっていう、そういう思いがしてます。でそういう制度の中で一つ終焉化されていったのが先住民だっただろうと思うんです。で一方で今日カナダの話が出てましたけれども、カナダオーストラリアっていうのは特にその先住民の人たちの権利っていうのを早くから回復して、でいわゆる多文化社会っていうのを作ろうというのが、法律の上でもどんどん整備されていった。で日本はそれが非常に遅れているっていう、アイヌの人たちが先住民だと法律で認めたのもつい最近ですから。で私も先住民の人たちと付き合っていて、2年前にカナダの北西海岸のハイダの人たちの島、ハイダグアイと言われてますけど、そこへ行ってハイダの出身のハイダの人たちが営んでいるミュージアムで働いている考古学者にそのハイダのいろんな場所を案内してもらったんですが、で博物館へ帰ってきていくつもトーテンポールが立っているので、その中で特に頻繁に現れるその、案内してくれた考古学者のクランというか親族集団が建てたトーテンポールに同じようなモチーフが必ず出てくる。で私に同行してくれてたもう一人日本人の研究者ですが、彼があなたの親族集団にとってはこのモチーフというのが大切なんですねっていうふうに聞いたところが、いや違いますと彼は即座に否定したんです。そうじゃなこれも大事だけれどもあれも大事、あそこの冒頭にあるものも大事で、アメリカで数年前に「ブラック・ライブズ・マターズ」っていう運動があったと思いますけど、彼はそれを踏まえてなのかその場で「Everything matters」ってで「Everything is connected」っていうふうに言ったんですね。で全てが大事なんだ、全てがつながってるんだと。であなたの命と私の命も、それからあなたの祖先とも、それからあそこに見える島とも、それから空を飛んでいる鳥も、それぞれ全てが
大事なんだ。で全てがつながっているんだ。つながっているから人それぞれが大事なんだ。そういう説明をしてくれたんです。で実は北西海岸の、仮面のこともあってそこを訪れたんですけれど、北西海岸の人たちが伝承している神話っていうのは動物の祖先が人間になってそれ人間がまた動物に変わってっていうすごく複雑な神話のように私は受け取ってて、それの理解が十分に及んでいなかったんだけれども、彼のその言葉を聞いた途端にストーンと何か腑に落ちたという。つまり全てがつながってるんだったら動物が人間に変身して、その人間がまた別の動物に変身したって何の不思議もない。でそう思った時に今回の万博で私が一番みんなで考えたい、あるいはみんなでこの場を利用してほしいと思ってるっていうのはやっぱり命の問題なんですよね。でコロナ禍っていうのを人類がほぼ同時に体験を全世界で体験をしてそれがほぼ同時に全世界の人たちが体験しているということも知れるようなそういう状況が起こった。これ人類史上初めての出来事だと思うんですが、でそのコロナ禍の後初めて開かれる大阪万博がこれもたまたま命というのをテーマにしていたっていう。でこういう人類っていうのがこれほど希少な体験をした後の万博なんで、せっかくのこの機会というのをみんなで命のことを命の未来のことを構想するそういう場にしないともったいないというふうに思ったんですよね。でそれで先ほどあったそのコモンズに参加している共同会に参加している人たちには、今回コモンズは万博の3つのサブテーマを選んでもらって、それごとに共同館を作った。今までの万博は共同館っていって大体地域分けでアフリカ館オセアニア館っていうふうになってきたんだけれども、そうなると結局は見本市バザールになってしまう。でそれは今回の万博ではもったいないので、せめてこのテーマ命っていうのをみんなで考えるようなそういう場を持とうよっていうことで、一昨年の9月から10月にかけて3つのグループに分けて9日間のワークショップをこれは JICA の授業でやってもらって、で行ってみていただいたら分かると思いますけれども、それぞれがそれぞれの国で自分たちが抱えている問題あるいは自分たちが挑戦しているそのことをどこかに組み込んでくれています。パネルでなくても解説の文章の中にちょこっと出ていたりしますけれど、でこういう共同感ができたのは万博としてはこれ初めてのことなんで、そうしかもその半年間もそれが続く。でそこにそれぞれの国から来ている人たちもいて、我々行ったら知らない国についてでも話ができる、それこそ対面での会話ができるというそういう貴重な機会っていうのはこれ万博を置いては他にないんですよね。だから万博についての議論いろいろあると思いますけれど、少なくとも今回のこのコロナ禍を人類が体験した後の初めての万博で命というものをもう一度みんなで考える、今日の場ってまさにそうだと思いますが、そういう機会が半年続くというのはこれは大変な意義を持つものだし、でその結果として全人類がそういう共通の体験をして自分たちの命っていうのが実は目に見えないウイルスだとか細菌にコントロールされていると、その動きとつながっているっていうのは初めて身をもって文字通り身をもってみんなが体験したわけですよね。でその後で開かれたこの万博なので、そういう体験をもとにしながら半年間の時間というのを使って、新しい生命感というのかな、自分たちの命というのもウイルスから動物植物ともつながっている。逆に言うと我々はその命について考えるあるいはコントロールするっていうことを改めてその責任を痛感しないといけないんだろうと。アンソロポシーンなんて言葉が言われて人新性
人類の活動っていうのが自然環境に対して不可逆的な影響をもたらしてしまっているというのが自覚されるようになったわけですから、やっぱり我々、人類っていうのは全ての命に対して責任を持たないといけない、そういう新しい生命感というのか、そういうものをみんなで共有できれば、それが最大のこの万博のレガシーになるんじゃないか。でその生命感というのは実は先ほど言ったそのハイデの人たち、カナダ北西海岸の人たちが持っている生命感に非常に近い、全ての命がつながっている、だから全ての命がそれぞれ大切なんだという。で8月のその先住民ウィークを通じてその先住民の人たちに教わりながらというのか、一緒に命っていうものについて考えられれば、それは本当にすごい宝物になるんじゃないかなと思ってます。いや、ありがとうございます。いや、めちゃくちゃ面白いです。8月の4日から10日ですかね、先住民ウィークで、8月9日が国際先住民デーなんですけれど、そうなんですよね。なんか今のやっぱり欧米主導で作られてきたいろんな制度の中で見えなくなっちゃってる、なんか何が正しいとか何が良いとかって言ってるものの手前のところがあるなと。で今回でもそうでした。その民泊での研修、佐古さんも関わられて、最後確か泣いてる人たちも結構いたとかっていう話も聞きました。私は本当にあれ行きたかったんですけど行けなかったんですが、そうですね、アフリカのいろんな国の皆さんとかが、民泊に来られて、ただ国すごいよって見せるんじゃなくて、今回の場合テーマ命についてみんな深く考えて、だから国っていうもの自体が、ね、人間が作り出している境界線なので、なんかそれを乗り越えてこのコロナ禍後で考える。ちなみにこの命を考える会の名前は吉田さんにつけていただいた名前なんですけど、私たち例えば祭りだとか、さっき言ったようなマドラーで弱い人たちみんながかき混ぜていくとかいろいろ言っていたんだけど、その時に、そういうことをみんなでやっぱり対話していく場を作りたいということで、命を考える会っていうのを、小原さんとか山平さんとかみんなとも話してたんですが、名前をつけていただいて、改めてちょっと今いろいろ考えながら聞いてました。ありがとうございます。はい。そしてどんどん遅くなってしまってるんですが、そうキュウさんちょっと、はい、短めになるかもしれないんですよね。改めてそうですね、人文知ってこともそうだし、私と個人的にはでもやっぱりその訛り方言っていうことをこれから残していく、人生きてればね、話すし歩くし食べるしなんですが、はい、このあたり私の専門言語とか方言ですけども、今 AI というこのなんか、AI 時代にというテーマがもう一つあるので、それと絡めて言うとですね、やっぱり私たち言語学をやる人間の根本の疑問は、やっぱりなぜ人間は言語を喋るのかっていうことです。でこれはチョムスキーがね、言語の起源をね探ろうとしたんです、チョムスキーあたりから。でWhy only us という、私たちだけっていうふうに、でそういう本を2013年だったかなんかその頃書いたんですけども、それは例えば人間の言語の起源って例えば鳥の言語にあるっていうね議論がその頃非常に盛んだったんです。で鳥もいろいろ鳴き声が構造を持っていると。それから音楽に、一緒に共同作業する時の音楽に言語の起源があるとか、いろんな説があるんですけども、まだそれは解明されていないんですけども、チョムスキーは「Why Only Us」という本を書いただけあって、やっぱり鳥の言語と人間の言語は構造が違うという考え方なんですね。でだからそれの解明のためには言語は多様な言語がそのデータとしてなければ、もともとの言語ってどんなものだったろうかということは解明できないと。これがもう言語が一本化してしまったらですね、非常に貧しいデータしか得られないので、いろんな言語でこの言語ではこういう表現はこういうよこういうよっていうデータがあることが我々の言語の起源を探る非常に重要な要素になるわけです。山際先生に言わせると、言語を使い始めたことが人類の間違ったポイントだということらしいんですけども、それは置いといて、私はそう思いませんけども、やっぱそこから人類が始まったと思うので、そのためには多様でなきゃいけない。それからね、AI は
私はその一つのまあやっぱり道具なんですけども、きっかけに考えるヒントにはなると思うんです。で今 AI がやろうとしてるのはですね、いろんなデータをこう学ばせて、そこから新しい文章を作り上げるという作業をしてるわけですね。で一応推論をするっていう推論を今の AI は推論が可能な人工知能なんです。ただね、そこでそれは、もしかしたら人間がいろんなお母さんやお父さんや周りの人の言語を聞いて自分が言語をしゃべるようになるというプロセスをもしかしたら教えてくれるかもしれないというかすかな期待があるわけです。ただね、今はこれからどんどん発達しますからAI も発達するかもしれませんけども、現段階ではやっぱり子どもの言語習得と AI の言語習得はまだもちろん一致しないし、言語の起源を探る参考になるところまでもまだ行っていないと思います。でそれはなぜかというと、それは吉田先生が最初におっしゃった推論でもですね、言語化されていない部分を人間は推論するわけです。で私の大学時代の師匠がですね、先生の論文をこう読んで質問するわけですけども「君ね、行間を読みなさい」って言われるんですね。いや、こんな難しい論文の書いてあることだって難しいのに行間までどうやって読むんですかって思って言いませんでしたけど、だけど結局はね、もっと勉強しなさいっていうことなんです。つまりその文字に書かれてないことがたくさんこの論文には含まれているんです。それが分かるまで勉強しなさいっていうことだったと思うんですね。それは最初吉田先生がおっしゃったやっぱり書いてあることから学ぶんで、書かれてないことは作り上げないんです。だけど人間は本当に3歳の子供でもお母さんが言ってる言葉から言語を学ぶけども、言ってない部分からも言葉を作り上げているんですね。でそこがね、やっぱり今の AI とは随分違うところで、ただこれからどんどん発展するからでもそれができるようになったら逆に怖いなという気がするんですけども、だけどそういう意味でこれやっぱり人間の言語って何なんだ、人間どうやってもう小さい時のことを覚えてるとすごく嬉しいんですけどね、どうやって自分が言語を学んだかって覚えてる人います？いないですよね。でもそれを覚えてたらものすごく素晴らしいと思うんですが、覚えていないのでそれを知る手がかりになるかなという、わずかな期待は今持っているっていうところです。いや、面白いです。どうぞ。さっき恵子先生の方で言語というところがあったんですけど、なんか構造化された言語とやっぱり我々って音で聞いて学んでいくっていうか、基本的な文字を返さないんですよね。で私は最近それって言葉と言語っていうこの2つの言い方があるんじゃないかなと思うんですよね。で先生はどう思いますか？だから私たちは音で聞いて結構すぐ音とイメージが結びついてるんですよ。でも構造化された言語って必ず文字に落とすんですよね。だからこれの多分違いがあって、もしかしたら私たちが持っているこう言葉の体系というのは言語っていう結構ある意味で合理的なものの見方ではなくてというふうに思ったりするんですけど、どうでしょう？文字を持ってない言語は世界中たくさんありますし、方言もそうですしアイヌ語もそうですし琉球語もそうですし、ですから文字は二次的なものであって、やっぱり基本は音声と言葉、それから手話のサインランゲージの場合はこういう指の動作体の動作と言葉のつながり、これが言葉だと思います。で私たちが言語という時はやっぱり言語にはそういう発音の部分もあれば、手話だったらこういうサインの部分もあれば、それから文法、それを作っている法則の部分ですねもあるし、それから本当に今それ
以外の表現されていないものも含めてうん言語じゃないかと思ってるんです。だからそういういろんなものをやっぱり含んで、それを多分頭の中に構造化して収納してると思うんです。どっか整理しないとやっぱり頭の中で覚えられませんから、整理されないものは覚えられないので、それを全部まとめて言語と言っています。で、言葉という時は実は言葉はいろいろいい加減に使っていて、一つの単語の意味で言葉っていうふうに言う時もあるし、何々県の言葉っていう全体を漠然とさせて言う時もあるし、言葉の方が割と緩い定義で使っています。いや、ここももうずーっと話したい感じがしますね。音楽でもね、アフリカとかでもそうですけど、話し言葉みたいにして太鼓をやることもあるし、昨日もちょうどお能の、ワークショップをクラゲ館でやってたんですけど、お能もなんか書き譜じゃなくて「はーひほー」とかなんかみんな言ってください「はーひほー」って言ったら「はーひほー」って笛がやっていただくみたいな感じで、やっぱりなんかこう耳で、でもなんかそれがちょっと悲鳴のようだったとか、なんかこう元気な時はこうだとか、多分何かこうだんだん意味を伴ってくるのかなとか、こういろいろ思いながら今聞いてたんですけど、でもね、鳥にも文法があるとかいう話をこの間聞いたんですが、でも確かに音楽とか何かその音みたいなものにはあまり意味がないように、だけど何か感じさせるところが、ね、言語みたいになってくるとこう辞書みたいなのがあって、そうでも実際は例えば万博っていう言葉とかスティームでもそうだけど、聞いた時の響きって、その言葉がまとうなんかコンテクストっていうかなんかあるんですよね。すごく楽しく聞こえることもあれば、あの人がああいう感じで言うとすごい嫌な感じで聞こえるとかあるし、どの文化でどういう時代に何を言われるかとか実はいっぱいまとってると思うので、いや言語言葉ね、そして言葉以前のもの、もう面白いなって思いながら今聞いておりましたが、だいぶオーバーしておりますのでそろそろ終わりにしないといけないなと思っております。でなので一言ずつ皆さんちょっと今日前半万博の話、こっちは人文地ということだったんですけど、でもなんかせっかく万博の会場で今日はこのスペースで命を高めるということをやってます。人文地と万博とちょっと絡めて一言ずついただいて終わりにできればと思います。やはり人間を信頼する。それで自分が信頼されるたる人間である、そういう世界でありたいと思います。ありがとうございます。早く行きたければ一人で行くんですよね。でも遠くまで行きたければみんなで行くっていう、これがアフリカの言葉で私は締めたいと思います。ありがとうございます。今日前半に近藤先生がフォーラムっていうタームをご紹介いただいて、民泊自体が、フォーラムとしてのミュージアムを目指すとはっきり展示の基本構想なんかにも書き込んで活動してきたんですけれど、万博というのは規模は違いますけれども、博物館と同じくやはりそのフォーラムの場、それはだからさまざまな立場にある人がそこで直接出会って、あるいは物にも出会うし人にも出会って、そこで新たな発見があって、そこから新たな挑戦が始まっていく、そういう場っていうのがフォーラムなんですけれど、この万博もそういうフォーラムとして、成功をしてくれたらなと思っています。ありがとうございます。はい、木部さんお願いします。私は今自分のことをしっかり記録しておきましょうよっていうことを皆さんに言いたいと思うんですね。それは、私がこういう研究をしていて、昔の人の資料を読むとやっぱ少ないんですよ。昔の時代、途中で焼けたりとかね、戦争で亡くなったりとかいうことがある。でそうするとやっぱり昔のことは知ろうと思ってもわからないことがいっぱいある。で今のことを自分のことでいいから自分の言葉でしっかり残しておきましょうよ。でそれが絶対将来の人たち、子供孫、あるいはもっともう10代先の子孫のために絶対に役に立つと思うんです。ということをお勧めしたいと思います。残すっていうのがあって、記録もあるかもしれないし、こう伝えていくとか何かね、オーラルで伝えていくのもある。祭りも多分残していくっていうことだと思うんですね。だからなんかいろんな形で一緒に体験するとかも残すだと思います。
命パークでも祭りをやりたいと今でも調整しております。世界がね集って何か生み出していく、そういう意味での万博の可能性っていうのはすごいあると思います。でその中でやっぱり人間が何ができるか、命が何ができるというか可能性ということをこれから皆さんと模索していきたいと思いますということで2つ目のセッションも終わりにしたいと思います。本当にですね、そうなんですよ。もうね10分以上しているので、ちなみに先ほどのスマホまだ入られている方、人文地についての皆さんの意見を問いに変えてますので、もしよかったら投稿いただければ後でこっそりこっち側で見て、はい、この後歓談の時間がありますので、そこでももうちょっと皆さん直接お話できればと思います。多分何か言いたいのかもしれないので、ぜひ皆さんはい、ではまた。歓談の場でまたいろいろお話できればと思いますので、まず2部のセッションの皆様ありがとうございました。ありがとうございました。はい、大変示唆に富んだご意見を伺いました。ありがとうございます。ただいまをもちまして21世紀の文化命を考える会第2部 AI 時代になぜ人文知が必要なのか、生きるとは何かを終了いたします。